竜よ狼と踊れドラゴンダンスウィズウルブス総合の獅子360度エジンターというわけでですね、この360度エンジントークということなんですけども、はい、ただいま、はい、絶賛稽古中でございます、はい、この竜よ狼と踊れ、はい、この稽古場からですね、はい、あなたの視点で送るスペシャルなトークをお送りしたいと思っております、はい、もう360度ということでですね、はい、もうリアクションとかいっぱい取んないと目立たないからね、はい、こんなこと、こんなことできるよ、こんなことはい、ここにもいます。あー、まとった。ここにもいます。あ、ちょっと。はい、ここにもいます。はい、ここにもいます。落としちゃいましたよ、はいはい、ね、これを手伝ってくれる子がいい子たちです。はい、よろしいでしょうか。何やってんすか、いや、こっちを向いてない人は俺だけ見てるから、一回見ろ。こういうことですよね。いやー、そうね、すごいね。好きな人や。世の中進んだね。進みましたね。そうですよね。なんかこれ、自分の目線でいけるもんだから。おはようございます。いや、いいね、いいね。いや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 。ゆうとくん、あなたも撮影中だから入っちゃいなさい、もう。入りなさいよ。入りなさいよ。ほら、もう、じゃあ、もう一人、アミちゃん。あらあらあら。アミちゃん。アミちゃん、アミちゃん。アミタ。アミタ。大丈夫？入ってもいいよ。おはようございます。大丈夫、大丈夫。おはよう。撮影中です。毎週アミちゃんでございます。すごいね。はい、ゆうとくん、はい、なんで稽古着着てるのかわかんないけどね。わかんないけど。まあ、あれなんで遅れてきて、そんなすんなり自然に入ってきたの。いや、すいません。まるで段取りかのように。本当だよ。あれ、いつものカバンと違うね。関係ないか。あれ、いつももっと上等なカバンと違うって言ってたじゃない。はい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 、落ち着き、落ち着いていこう、落ち着いていこう、はい、じゃあ、改めましてね、はい、本日出演していただいております方々から一言ずついただきたいと思います、はい、まずは亮太郎くんから、はい、どうぞ。僕から前作に引き続き主人公はじめ役をさせていただきます、赤澤亮太郎です。よろしくお願いします。はじめ、どうぞ。そしてどうも、高杉晋作役の鎌狩です。新登場です。よろしくお願いします。よろしく。はい、次。はい、今回から参加させていただきます、沖田総司役の大平俊也です。よろしくお願いします。よろしくどうぞ。そして、はい、今回から僕も参加させていただきます、吉田としまの役の横田龍儀です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして、赤根武人役の足立優斗です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして本当に、そして私、昨日の夜中10時に連絡が来まして、急遽 MC をやってくれと言われました。いつでも暇な石川小屋森役村田洋次郎でございます。よろしくお願いします。よかった、洋次郎さん来てくれなかったら。いや、スケジュールね、僕がそう、台本に MC のところに赤沢って書いてある。とんでもねえことですよ。まあでも楽しんでいきましょう。楽しんでいきましょうね、皆さん。どんどん発言してもらって構いません。よろしいでしょうか。ああ、何、どうした。おおおおおお、どうした、どうした。ですね、今やばいやつだ。この竜よ狼の踊れのね、このエンジントーク、エンジントークなんですけども、はい、こちらですね、おかみからなんと指令をいただいておりまして。なんすか、おかみって何ですか。おかみっていうのは、いやいや、今段取りでこうやってことことしてる、いろんなあれだよ。お金とか出してくれてる偉い人たちだよ。お金とか偉い人、うん、これを取ってくれてるような偉い人だよ。おかみっていうのは、その VR のディレクターさんなのか、もしくはオフィスエンドルさんなのか。いや、もう会社名出すな。そう、オフィスエンドルさん。あ、なるほど。俺のね、親友、俺の親友からの指令が来ております。親友から指令をいただきました。はい、では一つ目参りましょう。はい、いきます。一つ目、武士に二言はなし。この竜よ狼と踊れの見どころを山手線ゲームの要領で一言で表現せよ。見どころ、よろしいでしょうか。皆さん、山手線ゲームわかります？わかります。ちゃんと回っていく、はい、一言だよ。だから例えばなんだ、タンタン熱いとか。ちょっとすみません、もう言っちゃう、もう言う。出すのやめていただいていいですか。ちょっと、でもちゃんちゃん熱いは面白くないぜ。うわー、一言やっていこうよ、ちゃんと。俺、熱いしか思い浮かんない。もうダメじゃん。じゃちゃんちゃんぬるいでもやめて。ぬるいだと。さあ、まあ俺も入ってやることになるのかな。だけど、じゃあ初めはね、初めからいこうか。俺からですか、俺から。じゃあ時計回りですね。じゃあいけば、せーの、熱い熱い
ほら、歴史面白い。あ、仲がいい。転換がすごい。キャストが豪華。衣装。赤澤亮太郎。演出家さんがめちゃくちゃ優しい。見えないブシュッブシュッてなんだよ。切る切る簡単でしたね。かぶってるじゃないですか。あー、これはブシュッ。いや、これはね、罰ゲームとしてもう一回遅刻してたっていうのをあれをやってもらう。で、多分あそこに今誰かいるから。はい、じゃあバック持って、バック持って、バックそれでいい。そっちのバックでいいので、そのまま開けて勢いよく来て、あのカメラに向かって一言ね、よろしくどうぞ。いきますよ、3、2、1、どうぞ。おはようございます。あ、おはようございます。おはようございます。あ、すみません、お疲れ様でした。おはようございます。じゃあ一言お願いします。ビシュ。おはようございます。ありがとうございます。やだよ。いやちゃんと罰ゲームだった。何罰ゲームだね。しかもこれ撮ってるのが午前中なんですよ。午前中から罰ゲームやらされてきついね。すごいな。もう一周行きましょうか。もう一周行きましょう。じゃあゆうとくんからもう一回行きましょうか。これ何でもありなんですか。何でもいい。舞台の魅力ですよ。舞台の魅力が伝われば何でもいい。じゃあ行きますよ、山手線ゲーム。どうぞ、せーの。武士が強い。ちょっと新選組、天聖剣豪、チケットもうちょっと、佐々木小次郎。みんな買ってね。ちょっと待って、お前間違ってるよね。なんか違う。チケットもうちょっとって何の魅力。どういう魅力。もうちょっと、これこういうダメですよ。なるほど、まだ、うん、まだ見に来れる人たくさんいるよっていう。もう少しいるからまだ来てほしいねってね。はい、OK。 まあまだまだね、お席の方もね、ございますので、ぜひとも見ていただければと思います。ちょっと待って、これね、多分限界値が来る。いやそうですね、これは限界値が来る。あの、なんと3枚ある。あ、3枚ある。もう次行っとくか。いやいや、もう変えましょう。ね、これ難しかった。怖いな。ね、あの、一言山本さんのゲームは。いきますよ、じゃあ2個目参ります。はい、よろしいでしょうか。はい、お願いします。2個目はですね、竜よ狼と踊れは幕末の話だが、はい、日本、海外問わず歴史上の人物で演じてみたい人物は。はい、海外でもいいですね。海外でもいい。でも、あの、おはよう。おはよう。長州藩が来たね。長州藩。宮部です。一言どうぞ。こっちおいで。一言。ここに立って、はい、一言。はい、どうぞ。あ、宮部定子役の村田久志。テンション。おはようございます。はい、今体を触れたんだけども、雨でびっしょびしょ。傘がなかった。どんだけびっしょびしょなのか。傘なかったんですよ。よろしくどうぞ。とても素晴らしい盾をやっておりますので。そうですね。さあ、というわけで、日本海外問わず歴史上の人物で演じてみたい人物はということなんですけども。これなんか、パンフレットの企画で、その好きなあれみたいなあったじゃないですか。好きなその歴史上の項目みたいな、多分パンフレット、あの現場来て来られた方は買ってもらうと、そこ見れると思うんで、その一番を置いときましょうよ。一番は置いとく。パンフレット用に。そうだね。まだ書いてないよ。それじゃまだ書いてないの。早く書きなさい。すいません、書いてないです。なんだよお前ら。まあ僕も書いてない。じゃあ挙手制で参りましょう。挙手制で誰でございますか。演じてみたい。演じるっていうより、そうだね。まあうちらの職業がそうだから。そうです ね、やってみたいなこの役。例えばじゃあ豊臣秀吉やりたいですとか、そういうことで、まあ理由もあればなんだけど、好きな偉人、好きな偉人でもいいですよ。アインシュタインとかね。なるほど。あ、そうか、海外でもいいんだよ。割と最近の人でもいい。やっぱあのベロを出すのをどうやって使うかみたいな。そうだよね。あの写真を撮られた理由はみたいな。アインしてそうですよね。アイン。
アインシュタインだから。お、どうした？遅刻やるか、遅刻の。あー、絶対、絶対じゃない。遅刻してきた手で、さっきの今のアインやれ。アインシュタインやって。遅刻してきた手でアインシュタインやって。遅刻してないもん、今日。一番早く一番早くだ。はい、いくよ。3、2、1、どうぞ。違う、違う人来た。違う人来た。だったいいよ、いいよ、いいよ。ビシ、ビシ、ちょっとここに立って。はい、はい、ここに、ここに来て。いいから、いいから来て、いいから来て。ここに来て、アインシュタイン。アインシュタイン。アインシュタイン。せーの。雰囲気で。アインシュタイン。ありがとうございます。ハワスミビシングでございます。まあそして続々と来ますからね。来なきゃよかったけど。まさに。いやーすごい。なんであいつが出てきて。あうっすうっすこいつ。うっすうっす。あこれラッキーなやつだと思ってるけど。いやしゅんやうまいこと逃れたな。逃れましたね。いやなんとかしたよ。新選組のねビシングもう大丈夫。とりあえず見返ってきて。俺が本当に顎出てるくだりとかいらないですよね。大丈夫。そういうのないと本当に面白くない。大丈夫、ビシン引っ張らなくていいから。ビシン横見て。ちょっとアインすんなって。本当かね。ちゃんと拾った。はい、そしてどうどう流儀は。あ、僕そうですね。でもまあ、今回いるんですけど、宮本武蔵とかやっぱいいなって、すごい、そのかっこいいですし、強いっていうのは憧れます。トップを取った人間の、はい、やってみたいなって。あ、そうだね。健太は僕もう一回アインシュタインから。あ、そう、健太もやった。いや、でもいっぱいいますよ。例えばね、俺陽次郎さんにやってもらいたいのは、おお、チャップリン。あ、チャップリンやりたい。チャップリンやってみたいね、確かに。俺は洋次郎さんのチャップリン見てみたいなって思うよね。白黒の人ですよね。違う違う違う、昔だから白黒。あの時代の撮り方なんですよ。多分チャップリンもあの色目が あった、うん、色づいてたと思う。白黒だ。あとお前も白黒だからな。服白のくせにさっきコーヒーこぼしてるから。なんで染みついてる。なんで撮影の日にこぼしてる。すいません。うわー言うて。亮太郎のやりたい演じてみたい人物。僕日本の人全然知らないですよ、うん、高校の時僕世界史ずっとやってたんで。へえ。日本のことわかんないですけど、僕がやりたいのは、うん、でも海外でもいいんですよね。そうだよ、海外で。秦の始皇帝とか。おお、いいですね。なんかめっちゃ残虐なんですよ、あの人って。今ちょうどね、漫画とかもね、そうです、流行ってるもんね。そういうのやってみたいなと思います。え、じゃあちょっと遅刻してきた始皇帝やって。うわ、マジかよ。悪い、あのチャップリン悪いぞ。悪チャップリンだ。マジでよくない。じゃあ、じゃあ、いや、でも一回やってみたらいい。一回やってみよう。もしも真の始皇帝が遅刻してきたら。遅刻しないでしょ。さあ、参りましょう。せーの、どうぞ。馬乗ってきた。すまない、遅れた。いやいや、もう両太郎後ろ見てみ。今来た組の。あ、もうね。どうした。皆さん入ってきて大丈夫ですよ。入ってきて大丈夫です。もうやだ、ほんとやだ。俺はすごいかっこよかった。いや、これね、ツイッターの、ね、タイムラインが荒れるね。すまない、遅れたっていうのが荒れます。いや、ほんと。3万リツイートいくね。いや、なんでか。はい、おはよう。おはよう。おはよう。さあ、続々と稽古場でございますからね。そうですよね。続々といらっしゃってますけども、じゃあね、まあ出てこないということで、次の質問に参りたいと思っております。ユートは何か、1個だけです、いいですか。ユートは何かまだ、これ面白いです。見てないですよね。本当歴史用が分かんなくて、なんでちょっとおねえっぽくなる。本当に怖い。あのね、思いついた、思いついた、なんか、ペリペリ、おペリペリペリおペリでしょ。黒船乗ってきた。あ、じゃ黒船、ペリもうやめとこ、もうやめとこ。ペリいいね、確かにね。ペリペリなんて言ったの、来た時、日本に。日本に来た時、ペリってなんて言う。あ、いい国だって。あ、いい国だ。面白いじゃん。面白いじゃん。いいよ。もうやめて。ユート
ちょっと山手線引きずってるね。大丈夫。この前もね、だから特番のやつでボロボロになっちゃって、どうか僕に振らないでください。泣きそうじゃないですか。もう酒飲んでる。はい、というわけで、おかみからの指令、その3に参りたいと。まだあるんですよ、いいですよ。本当やだ。いや、あのね、真の始皇帝からに行くとき、もっとひどい指令になってる。もういいでしょうか。あれ以上ないでしょ。申し上げますよ。竜よ、おかみと踊るの魅力を体で表現する。撃たれて撃たれて、そこで魅力を一言。マジか。マジか。だろ。VR の凄さを説明するコーナーではない。